こんにちは、隙間のリリーです。メレを読むためのハワイ語ミニ講座第15回目です。よろしくお願いします。今日も最後に基本単語を覚えようということで所有形について少しまとめたいと思いますので、最後までお付き合いいただけたら嬉しいです。そして今日のテーマは後ろから説明する動詞のフレーズです。フレーズというのは、いくつか言葉が連なっている場合をフレーズって言いますけど、まず短いシンプルな例でご説明したいと思います。何、美しい、ハワイ語では状態動詞と呼ばれますけども、こんな風に使われる言葉ですね。ケイやプは何、後ろにあるときは説明です。なのでケイやプはこの花を説明しています。この美しい花と、そういう意味合いですね。そして後ろにあるこの説明の言葉が前に来ると述語になる。何ケイやプは、この花は綺麗ですと。お花が綺麗であるという事実は同じなんですけども、この2つニュアンスが違うんですね。次に自動詞の場合はどんな風に説明のフレーズが作られるのか見てみたいと思います。先ほどの状態動詞はどういう状態であるか表す動詞であると、言葉通りだったんですけど、自動詞も同じなんですね。おのずと動く動作ってどういうことかというと、他に影響が及ばないというのが、その動作だけで完結している、目的語を取らないという意味合いで自動詞と呼ばれるんですね。例えば、はい。これ、吠えるという意味です。吠えるという自動詞です。か、いいよ、いはい。吠えた犬という意味ですけれど、この吠えたと訳しているのがこのいはえの部分です。で、たと、吠えたと過去のこととして訳している過去の意味合いはこのいのところにあります。そして、いはえ、吠えたというこの説明のフレーズは、これ後ろにあるから説明のフレーズなんですね。前に来ると述語になります。吠え、これですね。はえかいりよ。これは、かいりよ。犬は吠えたという意味の文になります。あれと思いますよね。いは文中にある時あるからいなんです。文頭に来ると、うわになるんですね。うわは前回もお話ししたうわなんですけども、ちょっと復習しておきたいと思います。うわのイメージ。先ほど犬が吠えたと訳しましたけど、過去のこととして訳しましたが、過去に何かが起こったというイメージはあるんですけども、動詞によってはその起こったその影響が今も続いていると。今も続いている場合は現在のこととして訳すんですね。はまるねえやきの前回挙げたケアルハの歌詞なんかはそうなんですけど、あることある時からずっと私は幸せな気持ちでいます、ピースフルな気持ちでいます、なので現在のこととして訳しましたが、吠えるは、吠えたその過去の出来事を言ってるだけなので、犬が吠えたとか吠えた犬と過去のこととして訳しました。次に状態動詞、自動詞ときて、最後他動詞ならどういうふうに使われるのか、他動詞の説明のフレーズについてお話ししたいと思います。他動詞は他に他に及ぼす、影響が及ぼされる、動作なので、自動詞との対比で言うと、自動詞は目的を取らなかった。他動詞は目的を取ることができるのが他動詞です。そんな他動詞の説明のフレーズについてお話ししたいと思います。ウィリマーコーイカレイ。ウィリはレイを編むっていう動詞ですね。
まあこうは私たちですけど、2人ではなくて3人以上の私たちのことをまあこうと言います。わびりまあこういかれい。私たちは霊を編みました。編みましたというこの過去の意味はこの上のところにありますね。そしてビリ、他動詞の目的語はイカレイ、レイオー、この部分が他動詞の目的語になります。そしてこの上ビリがこれ前にあるので述語ですけれど、後ろに来て説明のフレーズになるとどうなるか。まあこれなんですけど、このカレイ、目的語であるこのレイを後ろから説明しているのがこの文章になります。カレイイビリカレイイビリアイマーコー。私たちが編んだレイと。上が意に変わってます。そしてこの場合はイビリアイと、ここに愛という言葉が一緒に使われるんですね。先ほどの自動詞の場合と何が違うかというと、カイリオイハエの場合はその吠えた主語がカイリオですね。主語を説明している場合はいいだけでよかったんですけども、この場合は主語はまあこうですね。ここにあります。主語ではなくてこのビリーの目的語、主語ではないものが後ろから説明されている。そういう場合はイビリアイとこの愛が必要になるんです。そういう使い分けをするので、愛というと愛、大きながつきますけどね、食べるっていうような動詞も愛だったりしますけど、それとは違う。イビリ愛、愛が一緒に使われてたら説明のフレーズだなと、前の言葉を説明しているなと。そしてその前にあるのはこのビリの主語ではなくて他の何かであるとっていうところを思い出していただけたらいいなと、思い出していただきたいなと思います。最後に基本単語を覚えようということで、所有形の話を前回に引き続き応所有形とあ所有形の話をしたいと思います。前回コナとカーナ、彼の彼女のっていう意味合いの言葉をご紹介したんですけれども、今日はマーコーが出てきましたので、私たち3人以上の私たちが出てきましたので、マーコーの場合に私たちではなくて私たちのと使われる時はどうなるかをお話ししたいと思います。彼は家ですね。彼の家、彼女の家って言いたい時はこの晴れとこの応所有形を使います。家とか、空間的なものは応所有形を使うのが普通なんですけれども、あ所有形が使われないこともないんですね。ただその対象との関係が変わってきます。もしカーナハレと言われたら、その家は彼女が住む家ではないんですね。彼とか彼女が作って、例えば作って売るための家とか、そういう場合だとカーナハレというのもありえます。ただ住む家ではない。そしてマーコーの場合はどうなるか。マーコーハレ、私たちが住む家の場合はやっぱり応所有形を使います。マーコーハレ、このマーコーのところをコナと比較していただいたら分かりやすいと思うんですけど、後ろに晴れ家があるので前には冠詞が必要なので、この K のところに定冠詞が含まれています。そしてこの O のところがこのね O とか A が脳に当たる、この脳が必要なので、このこうが前についてマーコーとなると私たちのという意味になります。でこれが応所有形ですけど、あ所有形の場合はこうではなくてかがつくので、かマーコーになると私たちのという意味の
アーショユケになります。こんな風にオーショユケとアーショユケの使い分けってとっても微妙なんで、こうケースごとに見ていかないとわからなかったりするんですけど、少しずつ引き続きお話ししたいと思っていますので、また見ていただけたら嬉しいです。目で読むためのハワイ語ミニ講座終わります。